演舞開演。どうも、本日はこちら滋賀県滋賀旅行で買った琵琶湖のエビせんを食べてみたいと思います。ではいただきます。噛んだ瞬間にエビの風味が口中に広がってとっても美味しいです。普通のエビせんとはやっぱり違います。ご視聴ありがとうございました。コメントしていただけると嬉しいです。チャンネル登録をお願いします。